沖縄に生まれ育ち、一年中豊かな自然のこの沖縄でフラができること、カレフアフラスタジオのダンサーとして今日この場に立てたこと、その環境に感謝しつつ、周りの方々に感謝しながら今日は精一杯踊りたいと思います。このような機会をいただき誠にありがとうございました。大好きなメンバーと一緒に踊れること、そして何よりも自分自身が健康で踊れることがとてもかけがえのないものと実感しています。このような時だからこそ、この沖縄から私たちのアロハを皆さんに届けられたらと思っています。このような機会をいただきありがとうございました。サポートしてくれた方々ありがとうございました。みんな今日まで練習お疲れ様でした。裏ができて幸せです。みんなで楽しく踊れると思います。お母さんたちありがとうございました。みんなで一緒に楽しく踊れました。今度沖縄に来てください。天気が高かったです。今度は実際に見に来てください。幸せな時間をありがとうございました。弁護士の皆さんに思いが伝わりますように。コロナ落ち着いたら沖縄へメッソーです。今回はとても素敵な機会をいただき本当にありがとうございました。私たちが生まれ育った沖縄、この風や青い海、見てる方たちに全てが伝わればいいなと思って一生懸命メンバーで一度踊れました。コロナ禍でなかなか沖縄にも来れない、行きたくても行けないですっていうメッセージたくさんいただくんですけども、ぜひコロナが落ち着いたら皆さん沖縄に遊びに来てください。そしてこの私たちが感じている風や空気、すべてのこの雰囲気を皆さんが直接感じられる日が一日も早く来れるように心から願っております。本当にこのような機会をいただき誠にありがとうございました。